はい、皆様こんにちは。本番モーセ姫です。本日もご視聴いただきましてありがとうございます。はい、この動画はあくまでもフィクションとなります。モーセ国の話としてお楽しみください。はい、今日なんですけれども、先日のラブ様の佐賀ご公務の件で、まあお皿が、まあどっかのおじいちゃんに何らかの依頼、悪の依頼をしたんじゃないかという、まあ、噂が流れており、まあ、実際に悪の依頼をしたのかどうか、実際にそのおじいちゃんとお皿とのこう、なんて言うんでしょう、過去からの関係性とか流れとか、そういうものを、はい、今日は見ていこうと思っています。はい、じゃあ、すーすーさん。タロットね、シャッフルしています。まずお皿がそういうね、悪の指示悪の指示を、はい、出したのかどうか。あと1回しましょうか。あ、なんかね、ちょっと違和感があるんだよね。すいません、もう1回切りますね。なんかね、スパンとちょっと切れなくって、なんかね、切れないな。なんか切れないカードが。これでいいかな。ちょっとね、違和感があるんだよね。ちょっとカードシャッフルしよっか。ちょっとね、ここでしにくいんだよね。このカード大きいから。よいしょ。なんかね、カードがちょっとこう、気持ちが良くない。ちょっとこのカード今ポロンと出たから見てみますね。コインの6。義務、義務とかね、ボランティアとか、そういうカード、ちょっとここまでカードがね、なんかスパンと割れてくれないのがちょっとね、よいしょ、もう一回切ります。もう一回切る。よいしょ。さあ、行こう。さあ、これで切れたらいいけど。よいしょ。あ、大丈夫だね。OK。切れた。よいしょ。はい、じゃあ、お皿が、まあね、そのおじいちゃんに指示を出したのかどうか。はい、じゃあ、1枚目。ソードの6。あー、出したね。これって旅行の意味っていうのもあるし、こう何かを決めるっていう意味もあるんですよね。こう決断っていうか、まあこう旅のカードだから、例えばどこどこに行くことを決めるとか、そういう自分の意思で、それも遠くにいるっていうね、旅の意味があるから、まあね、東京からはるばる佐賀、なんか起こり得ますね。はいはい。そしてここで運命の輪のリバース、
こう運命をね、悪い方向に持っていく。ああ、その指示をした。ああ、はい。はい、そして3枚目がカップの5。涙とか失望をさせるために。ああ、見事に出ましたね。出た。はい、じゃあ、ここ、中間意識です。星。ダイヤルかな。なんかすごくこう、旅とか旅行とか、距離がある。そういうね、カードが、まあ、いっぱい出てるんだけど、はい、そして、カップのナイト。これはね、30代、40代ぐらいの男性を表すんだけど、なんかそのおじいちゃんに行く前に、そういう橋渡しの人が、いたんじゃないかなと思っていて。はい、そして、バンドの3のリバース。やっぱこう人がね、まあ私はこの人を入れてお皿でしょ。お皿からこの人を入れておじいちゃんまでっていう、まあやっぱね、少なくともこう123でこう3人の関わりっていうのが出てるんじゃないかな、と思います。これがね、誰かなって感じがするんだけど、まあ、いくらでもこういう悪のお使いをする人は、まあ、いると思うしね。はい、じゃあ、ここのね、まあ、ラスト。はい、見てみます。カップの10。ね、よくちょっとね、ラブサムに対してこのカップの10が、ね、よく出ますよね。はい、そして、カップのキングリバース、また出たね。これもよく出るね、お皿。お皿の企みで。はい、そして、恋のエース。まあ、見事に出ますね。なんか似たようなカードがすごく出る。ちょっと裏見てみますね。よいしょ。い、裏が、ワンドの2リバース。コインの4リバース。カップの2。はい、わかりました。まあね、ワンドの2っていうのが、まあ、指示。っていう意味もあるし、まあ、何かを決めるっていう意味もあるんだけど、まあね、それがリバースで出ているので。はい、じゃあ、ちょっと、まずこちらから見ていくと、やっぱりそのこう平和的なね、平和の流れ、とてもこう幸せと思えるものを、やっぱりこうね、こうぶっ潰すというか、ぶっ壊すというか、こう、まあ、このことがなかったら、もうおそらく100点満点とか120点満点とか、そういう出来事だったんだろうと思うんだけれども、それをやっぱり壊すために、お皿はやっぱりこうなんか悪の指示をしたのかなと、そういうふうに思います。やっぱりこう運命を悪い風にこう生かせるため、そしてたくさんの失望を生むためにもう仕掛けました。そして仕掛けるために、まあね、誰かちょっとこう、まあなんかこうそういう人を使ってね、わざわざ、まあね、こう遠くね、九州の佐賀まで、そういうこう使いをさせました。もう本当にぐちゃぐちゃにするこのことが目的でしたっていうふうに、出たかな。まあ、ちょっとね、今日長くなってしまったので、これはパート2ということで、次回お送りをしたいと思っています。その指示を、まあ、今回のね、この動画で出た、まあ、指示を受けたとされるおじいちゃんの気持ちも一緒に見ていきたいと思います。